はい、じゃあ、除草メイクやっていきたいと思います。まずは化粧水をつけます。化粧水はこれもう100均で今日は買ったやつです。で、下地を塗ります。で、これ、テカリ防止って書いてあるんですけど、やっぱり男の人は油分が多いので、テカリ防止ってやつをつければ、どうしてもね、女性もののファンデーションとか塗ると、油でドロッとしてくるんですよね、男の人は。油分が多いから。だから、で、この時にこう、リンパマッサージというか、下地塗るときに、顔のリンパを流してあげると、すっきりします。で、下地を塗ったら、もうあとはポイントでちょっとドーランを塗るぐらい。ちょっと色濃いか。26番。もうほとんどないんです。髭周りだったり。あと目の下ね。ちょっとクマっぽくなってるところ。まああと気になるお肌のシミっていうか。ちょっと肌が汚いところとかにポイントで塗って、まずチークですね。チークを塗ればもうかなり一気に女の子度が増します。これも別に100均とかで塗ってるし、これも別に私も今これ全然その高いやつじゃない。これ筆も100均で売ってます、ね。ほっぺがちょっと膨らんだところにつけます。ちょっとあんまり光で、照明の都合で色が見えないですけど。ほんとはこれ一回こう、ちょんちょんちょん手の甲で叩いてからやるっていうのがいいんですね。まあこれでもちょっと濃いめか。私はどうしてもちょっとチーク濃いめが好きなんですけど。で、これビューラー、ホットビューラー。これで熱で上げる。で、アイラインを引いておきます。目の下にね。目の下にっていうか、こう、まつげの生え際。で、目の端っこをこう跳ねさせると。で、作り方ですね。二重を作るんですよ、基本。一回手でこうやって癖をつけます。ね、何もつけない。でもこれでただやった状態だとこうやってやると戻っちゃいます。こうマッサージなんかもしてもいいんですけど、こうやって。一回マッサージした後、こうやってマッサージした後、こうやって二重入れます。で、なんとなく二重の癖を、シワをつけといて、そこに、最初にまずアイプチを塗っちゃいます。こう、シワができてたところに、ああ、そこに、なるほどね。折れ目ができるわけね、とこう。わかった。その折り目ができるところに、アイプチを塗っちゃいます。で、これ乾きすぎちゃうとくっつかなくなっちゃうんで、半乾きの時に、はい、先ほどの癖をつけたラインで二重入れます。だからちょっと奥二重気味ですね、私。で、つけまつげです。二重を入れた後に
つけまつげ。これが最近の私の必勝パターンです。これがすごくうまくいく。アイライン引いて、アイプチで二重を入れて、その後でつけまつげ。はい、でつけまののりも一緒です。あんまり乾いちゃうとくっつかなくなっちゃうんで、もう塗ってちょっとしたらもう3つ、これをここの奥二重を入れたこの内側の生え際ってことですね。はい、奥二重を入れた後にこのまつげの際にいいです。で、あとは眉。眉マスカラ。ね、眉もやっぱり黒いとちょっと女性感がなくなっちゃうんで、この茶色い眉マスカラを塗って、まあそこまでこだわらなかったらもうこれで完成よね。まあアイシャドウも本当は塗った方がいいですけど、簡単な助走だったらこのぐらいでいいんじゃない。割とナチュラルメイク。つけまがした方がいいと思う。つけまがった方が目が女性感。で、あともうこれでウィッグよ、ウィッグ。かなり時短でできてるの、この助走。まだだって15分も経ってないの。ウィッグはなるべく高くていいやつを使ってください。まあ最低でも5000円はするウィッグがいいと思う。5000円から8000円ぐらいで買えると思うんですけど。まあいいやつはね、1万円超えもあって。まあ1万円超えのもいいけど。あ、 あとネットとかをね、してからウィッグしたらまあよりいいかもしれない。もう私はこのままいっちゃったりします。ちゃんと髪型も整えてます。で、まあ、ウィッグもただつけるだけじゃなくて、ちゃんと髪、顔になじませるっていうか、自分になじませ、自分に合ってるウィッグを被るっていうのもですね。一応仕上げっていうか、ちょっと微調整で。ハイライトとか入れましょう。あ、なんかちょっとでも物足りないと思ったら、目の下のアイライン引いてなかった。これは重要だ。危ない危ない。目の下のアイラインはあった方がいいですね。上だけ引いてたけど。私これで、このちっちゃいペンで、この目の下に綾場、あと涙袋のも引きます。じゃあ、あとこれキャンメイクのシャドウなんですけど、これでキラキラしてるピンクを涙袋に塗ります。これを最初に塗った方が良かったかも。あの、黒を塗る前に。はい、で、まあ、あと一応、上にも、シャドウを、こう指で。
で、このちょっと濃い色を次に下に塗って。こんな感じでどうですか？まあ、あとリップの色とかね、いろいろこだわってもいいけど。はい。完成です。あとカラコンしても可愛くなるね。今これ普通のコンタクトしか入れてないんだけど、カラコン入れたらより可愛くなります。